漫画業界を研究している研究者の中澤です。どうも。あ、間違えた。一人ぼっちは寂しいもんな。どうも、Pさんです。どうもどうも。今 B さんが言った、セリフが何のアニメか、はい、コメントでお願いします。はい、コメントください。まだ前回も前々回も誰もくれてないです。あ、くれてないですね。孤独死するぞ、本当に。で、今日はこれでしたね。はい、はい、今日の企画の説明をしたいと思います。はい、この漫画がすごい2023、発売しました。はい、今日発売ですね。まあ、ちょっとフラゲのね、はい、あのデータとかもあったんですけど、今日はね、ちょっとその待ちに待った、この漫画がすごい、のランキングについてですね、ちょっと2人で語っていこうかなと思っております。はい、Pさん、かなり予想してましたね。かなり予想してましたね。まずは乾杯しますか。あ、乾杯しましょう。はい、はいはい、じゃあ乾杯。はい、あ、美味しいです。あ、美味しいですか。まあ、キリンですかね。うん、これ結構いいですね。かっこいい、強い系ですか。なんか結構こだわってるんですけど、飲んだ後の最後の喉越し、うん、ちょっときつい香りがするんですよ。うん、なんかあの、なんていうんですかね、雑草食った感じです。ちょっとなんか茎の味が。いや、俺茎甘くてもない。最後の最後にちょっと茎の、いや、コメントに茎食ってんのが長沢で書かれるかもしれないから。茎の苦味みたいなのがちょっとだけ変わるんで面白いですよ。これ見てね、飲んでいただいたら同じ感想で。やばいよ、絶対キリンから仕事来ないです。おつまみ並んでますね。はい、今日はですね、あのおつまみ動画も作りましたんで、はい、また後で公開します。今回メインはブルダック麺っていう、その韓国の、炒め麺なんですかね、のインスタント麺があるんですけども、激辛ということで、ちょっとこちらが激辛の方で、はい、チーズの方ですね。これちょっと僕が手を加えてますんで、またこれもレシピを公開しようと思います。こっちが激辛、これが一番辛いやつですね。ちょっとシーフード入れて味付けてます。あとネギですね。じゃあまずあれですね、2人でこうシェアする感じで、はい、いきますか。じゃあちょっと食べていきますか。はい、まずチーズの方から、はい、ちょっといただきます。いただきます。辛くなさそうですけどね。うん、余裕ですね。うん、辛い。うん、うん、うまいよこれ。あ、美味しい。うん、あ、めっちゃ美味しい。辛い。これ中澤さんダメな辛さだと思うな。辛いっすねこれ。あ、でも、うん、まだいけます。いけます、大丈夫ですか。お、すごい。まだいけます。中澤さんだいぶ強くなりました。僕もあの、かなりもう北極で食べたんで。次いきますか。いきましょうか。これがいわゆる激辛の、うん、あ、麺も違うかもしれないですね。いただきます。いただきます。あ、あれ、いけるいける、うん、なんかおかしいぞ。あっ、マヨネーズ、辛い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 。マヨネーズ読んでいきます。ちょっと無理だこれ。あっ、なんか辛いっすか。辛い辛い辛い。これやばいね。でもやばい、汗やばい。そのマジで横からマジやばいっすこれ。ほら走った後みたいな。じゃあね、そろそろ。はい、そんなわけで、ごめんなさい、ちょっと僕らこの漫画がすごい、はい、汗が止まらなくなっちゃったんで、これでいきます。はい、この漫画がすごい、はい、大将。じゃあまず、Pさんはあの最初トップ3言ってましたよね。あ、言ってましたね、トップ3、はい、はいはいはい。何て言ってましたっけ。ね、タイが、アカネ話なんじゃないかと。2位がタコピーの現在、はい、で1位がさよならエリなんじゃないかという予想だったんですね、Pー予想は、完全に。はい、はい、この動画見る人は、一応その、調べた体で見てください。はい。一応もうここで、その順位を発表してしまいますんで。じゃあいきます。第3位が、はい。タコピーの現在。はい。ですね。タコピーの現在でございました。これ何でしょ？テロップで、あれ出す。はい。タコピーの現在は、あれですよね。結構1位予想でしたよね。いやいや、2位予想でした。はい、2位予想でした。はい、一般的に。一般的にはタコピーが来るんじゃないかと思いました。まあ、さよならエリと二巨頭だったんですよね。うん。これ僕も言いましたよ。結構面白くて、はい、ただオチがね、まあ長澤さんの中では結構、はい、オチがちょっとふわっとしてしまったのが、うんうん、なんか少し残念で、はい、断片で2巻しかないんで、うん、いろんな伏線を最後にがっちりバシッとやってくれそうな雰囲気で見てたんですけどね、うんうん、そこだけちょっと少し心残り個人的になってます。長澤さんずっとタコピーが、うん、話的には、まあ、最後はちょっと良くないと、うんまあ、良くないっていうかあんまりハマんなかったということで、
ので、うん、まあ多分3位になった理由ってそこだと思う。あ、そうかな。そうで、僕も確かにそのタコミの最後はまあ別れるだろうなっていう、うん、でも話題性はめちゃくちゃあったんで、まあ絶対その3位以内には入るだろうなっていう予想だったんですよね、はいはい、なので僕も2位にした次第でした。はい、続いて、はい、男編第2位はさよならエビ。さよならエビ、はい、これが藤本たつきですね。藤本たつき先生の、三冠を狙った、三連覇を狙った作品でございます。まあ、狙ってはないと思いますけどね、本人、うん、書きたいものを書いたと思うんですけど。いや、でもこの作品素晴らしいですね。いや、これ見てないんですよ。あ、本当ですか、うん、これはね、素晴らしいです。で、僕はこれが1位予想でした。うん、面白かったです。男編の第1位が、はい、はい、栄えある第1位です。ドゥルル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 まあ、これは大型の予想を、覆しての多分トップだったと思います、はい、いやでもすごいですよ本当に、うん、あ、そう、ちょっと僕買ってきたんですけど、買ってきましたね、はい、まだ開けてませんが、作者さん、木木蓮さんです。はい、で2冊しか今出てないですね、うん、これ知ってました？いや、ノーマークだったんです。あ、見たこともないです。見たこともないです。僕もこのジャケットだけは知ってたんですよ。このジャケットは見たことあって、中身は見てなかったんですけど、あの、なんかヒロアカのあの戸賀公子じゃ似てる。ああ、似てますね。なんかずっと思って、頭の中にはあったんですけど、あ、これだったんだみたいな。で、今回1位を取ったということで、うん、ちょっと駆け足で2巻読んでいきました。読んできたんですね。まあその、なんで取ったのかっていうところに関しては、あの、まだ2巻しか、はいはい、あの、出てないんで、はい、ここからどうなるか全然わかんない状態なんですよ。で、もちろん導入めちゃくちゃ面白いですし、P さんは見てないんで、うん、簡単に言うと、サマータイム連打とかアジン系なんですよ。ダークファンタジーですね。まあ、ちょっとそんな感じです、うん、で、まあ、田舎のとあるところでみたいな、はいはいはい、でそういうことが起きていくんですけれど、はい、だからサスペンス的でもあったり、はいはい、でちょっと BL 風が入ってるんですよ、うん、ちょっとじゃないな、あの、普通に BL なんですよ、うん、でその BL 要素とそのアジンとかサマータイム連打の要素が入ってて、うん、で、サスペンス的展開なんで、うん、やっぱ面白いです。で、そうです。あの、これ多分ストーリーだけじゃなくて、絵がですね、はい、結構こだわっているんですよ。でこれもやっぱ、あのどこから描いてるかみたいな、その、うん、俯瞰してたりしたりだったりとか、結構いろんなカットがあって、はい、もう見てるだけで結構楽しめます。あ、そう。絵もめっちゃ綺麗なんで、うん、ただやっぱりまだ2巻しかなくて、うん、どうなるか全然わからないのに、まあ、撮ってるっていうところが、やっぱりあのいろんな人が期待をしてるんだなって、うんうん、期待をして、ここから多分超名作になっていくっていうことを、まあそうですね、確信してみんな投票したんじゃないかなと思います。昔の進撃の巨人を思い出します。進撃の巨人もね、あのすごい少ない関数でめちゃくちゃ話題になってたし、すごい嬉しさと思うんですけど、てかトップ32冊しか出てないですか。2冊以内で収まってるってことですよね。そうですね。どうなんでしょうこれ。これも思う、まあでもこれはその別に短編で終わらせるつもりはないでしょうけど、ないと思うんでいいんですけど、でも短編のものは取っていっちゃうと、あの短編の方が取りやすくなるのはまあ、ね、仕方ないような気がします。傾向としてね、そういう風になりそうな気がしたので、うん、どうなのかなっていうのは僕個人的にはすごい思ってたんですけど、でもなんか絵もちょっとそのね、トガちゃんに似てるみたいな。いや、わかりますし、あ、でもこれはこのヒカルがこの絵のキャラな、あのキャラがこれなだけだって、うん、こう主人公こっちなんですよ。あ、そうなんですか、うん、あ、そうなんだ。主人公この子で、で、全然違う。これ、木木蓮さん僕全然知らないんですけど、何描いてる人なんですかね。なんかね、どっかで見たことある絵なんだよな、これ。はい、まあそんな感じでございました。まあ、ちょっとね、今触れるのは男編だけなんですけど、はい、ちょっと女性編はね、まあ、僕らのちょっと範疇を超えちゃってるというか、そうですね、あんまり目線が違うんですよ。見てないですよね、うん、で、いつも中澤さんとよく言ってるんですけど、僕らその女性目線になれないんですよ、うん、仕事とかでも。そうですね。そう、だからいつも中澤さんの奥さんにちょっと助けてもらったりとかしてるんですけど、なのでちょっと僕らが女性編をこう語ると違うのかなっていうことで、うんうん、ちょっと男編にこう全突破してたんですけど、まあ結局ね、大型の予想を覆して、藤本たつき先生の3連覇を止めたということで、はい、これは本当にすごい評価に値することなんじゃないかなと思います ね。あの、僕でも今回さよならエリーを見てみて、ああ、藤本たつき先生が2連覇したのがマグレじゃなかったと、あ、思いました。はい、で、あとはチェーンソーマンもそうですけど、あのアニメも結局僕何回か見ちゃってます。うん、面白いなと思って、
で、やっぱりね、去年のルックバックも何やかに見返してみると面白い。いや、ルックバックは普通に面白いじゃないですか。だからやっぱりすごい作者さんなんだなっていうのを僕は3年越し、2年越しで実感した。これ実感できたんですよ。でこれはこういう仕事の機会を与えてくれた中澤先生、もう本当にありがとうございます。いやいやいや僕たちがおすすめする漫画、第1位をね、ちょっとついでに発表しましょうか。発表しましょうか。これを見て美術編を好きになってくれたりとか、うん、あとはその漫画を好きになってくれたらすごい嬉しいなと思うんで、はい、じゃあ中澤さん、はい、僕がね、ここ数年で一番面白いと思ってる作品がマイホームヒーローです。ああ、これね、マイホームヒーローめちゃくちゃ面白いですよ。これアニメ化するんですよね。アニメ化決まりました。確かそうですね、アニメ化の情報全然僕は知らないんですけど確かね、最近新刊が出て、その時にアニメ化も確か発表されたはずなんで、これはぜひね、僕も全部は見れてないんですけど、導入は見ていて面白いです。もう引きもいいですし、あとは中澤さんすごい好きそうだなっていう感じの世界観、伏線をちゃんと張ってそれをちゃんと回収していくし、うんうん、最初ね、ちょっと探偵好きな人が、うん、の半グレと事件があってピンチを切り抜けていくんですよ、うんうんうん、でただそれだけでも面白かったんですけど、どんどん話が大きくなっていって、はい、みたいな感じで展開していくんですが、なんか読むたびにどんどん面白くなっていく。読み進めるたびに面白くなっていくん で今もねまだ続いてますし、続いてます。第2部もすごい綺麗にまとめて、うん、で多分この3部が最終章だから、ここでじゃあどういう結末を迎えるのかっていうところも、まあ、1部と2部を見ていけば、うん、3部も多分綺麗に作られていて、期待してるものをこう超えてくれるんだろうなっていうところもありますので、ぜひ皆さんマイホームヒーロー見てくださいね。でもあれ別に絵なくてもストーリーだけでも面白いですよ。面白い、うん、だそれぐらい多分魅力があるんですよ。なので多分アニメ化したとしてもストーリーがいいから、うん、結局僕ら多分これやると思いますけど、また評価は多分高いと思います、ね、うん、あとは音楽です。音楽で大事にしないでほしいと思います。あ、音楽ですね、はい。これ多分カットになると思うんですけど、評価、京都アニメーションの評価を僕それ編集してて、中澤さんがその音楽終わってる。あ何あのエンディングみたいな。はい、じゃあね、この漫画はすごい大賞。僕ですよ、うん、僕の推し。あ、そうだね。話してまず来たの、中澤さん。ごめんごめんごめん。マヨネーズかけた。僕の推しはもう完全に、創造のフリーレン。はいはいはい。もうずっと、去年、一昨年ぐらいから言ってますかね。面白いですね。今までなかった独特な視点と、週刊でやってるあの絵のクオリティと、伸びすぎやろ。あれ、話してる時に伸びすぎやろ。じゃあ、ピさん。はい、ピ。じゃあ、え？ピさん。どうしたっけ？ピ入ってない？いやいや、そんなことない。ピじゃあ締めてください。ここで登録お願いしますと。チャンネル登録お願いします。ピあえピピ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 ピ